何すんだよ。なんだよこれ。ハニちゃんのドレス。ハニちゃんのドレス。着てみる？やだよ。ハニちゃんの見てみた。ハニちゃんのドレス。僕が来てもしょうがないんじゃないかな。もう1歳になったんだからさ、もうちょっとさ、ご機嫌によくしないとダメね。はい、お手手を通しましょう。お手手を通しましょう。言わないの、言わないの、ててててってなっちゃうから。はい、ほらかわいいじゃないの、かわいいんじゃないの。かわいいんじゃないの。よく似合うわよ。ほら。怒ることないじゃないの。洋服嫌なの？お洋服嫌じゃないじゃない、おはにちゃん。ちゃんと着てたじゃない。これが嫌なの？ね。今日は誕生日のパーティーやるんだ。かわいいかわいい。今日はちゃちゃまるとおはみちゃんの合同誕生パーティーをやろうって言ったでしょ。言ったでしょ。にゃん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 。妖怪ウォッチみたいじゃね。妖怪ウォッチ。リボン結ぼうかね。リボン結びましょう。どうだっけな。こうやってここで結ぶんだっけな。ちょっと待ってね。リボン結ぶ。はい。じゃあほら、状態つけてよ。ね。状態つけよう。やだ。紳士なんだからダメよ、つけなきゃ。大人でしょ。大人の紳士はこういうのつけるの。ぐちゃ。似合う。でもなんかあんまり見えないけどね。あんまり見えないけど似合うじゃない。まあいいか。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. ちっちゃくってよ。マミちゃん主賓なんだからさ、どうしたの？嫌なの？マミちゃんほら。主賓はここ。いい匂いでしょ。俺も主賓だぞ。食べてるよ。食べちゃったもんね。もう食べちゃったの。一人でハッピーバースデーしてるね。あら。じゃあもうろうそく消してさ、ハッピーバースデーしよう。みんな食べちゃうの？おはにちゃん。消すよ。
食べよう。ビッツ食べよう。一緒に食べよう。でビッツ食べてごらん。ビッツでも食べて。ちゃまる、張り切るね。誕生会じゃんにゃんにゃん。